パキスタン南西部のバロチスタン州で、バローチ解放軍 BLA による前例のない規模の列車ハイジャック事件が発生し少なくとも31人が死亡しました。事件は、クエッタからペシャワールへ向かうジャファルエクスプレスが山岳地帯を走行中に、武装勢力が線路を爆破し、列車を停止させたことから始まりました。その後、約400人の乗客が人質に取られ、武装勢力と治安部隊との間で激しい銃撃戦が展開されました。パキスタン軍の発表によれば、救出作戦中に18人の兵士、3人の鉄道職員、5人の民間人が死亡し、さらに5人の兵士と33人の武装勢力も命を落としました。最終的に354人の人質が救出されましたが、BLA は依然として一部の人質を拘束していると主張しています。これに対し、軍は全員を救出したと反論しています。BLA は、バロチスタン州の資源管理と自治権拡大を求めて長年にわたり政府と対立しており、今回の事件もその一環とされています。同組織はこれまでも治安部隊やインフラ、さらには中国人労働者を標的とした攻撃を行ってきました。事件後、シャバズ・シャリフ首相は生存者や救出作戦に参加した兵士たちと面会し、軍の努力を称賛しました。また、パキスタン外務省は、アフガニスタンがテロリストに自国の領土を使用させないよう求めています。国際社会からも非難の声が上がっており、国連安全保障理事会はこの攻撃を強く非難しました。事件を受け、バロチスタン州内の鉄道サービスは一時停止され、損傷した線路の修復が進められています。今回の事件は、パキスタンにおける分離主義運動とテロ活動の深刻さを浮き彫りにし、地域の安全保障と安定に対する重大な脅威を示しています。政府と軍は、今後もこのような攻撃に対する対策を強化する必要性に迫られています。